佳子さまがね、全国高校生手話パフォーマンス甲子園に出席してましたね。はいはい。で、まあ、この高校生の活動を伝えるんじゃなくて、まあ、佳子さま自身をアピールして炎上してましたね。ああ、まあ、佳子さまのね、ファッションとかがね、話題になるのはいつものことなんでしょうけど、まあ、今回は手話パフォーマンス大会で主役は高校生だったはずなんですけどね。そうですね。うん、愛子さまはね、この参拝に帰った時に関しては、駅前とかすごい人で、何人いるかね、まあ、分からないぐらいですけども、はい、まあ、佳子さまに関しては、出迎えたのは120人ほどと報じられてましたね。愛子さまの人気と比較すると、どうしても人数の違いが目立って、注目度に差がありますね。ただ、これがね、まあ、この空港周辺では約120人って感じで言われてるんで、はい、まあ、佳子さま待ちじゃない人も含まれてるでしょうね。あ、なるほどね、関係ない人もね。そうですね。まあ、そしてまあこの佳子さまに関しては秋らしいライトベージュのセットアップで、うん、木の温かみを感じるイヤリングとバレッタを合わせられていますね。あ、まあ、木のアクセサリーは素敵ですけど、まあ、佳子さまもそういうナチュラルなファッションを取り入れてセンスがあるみたいな感じで記事で言われてるんですね。そうですね。で、まあ、このね、木のアクセサリーが鳥取県日南町の工房で作られてるわけですね。はいはい。白谷工房っていうところでね、うん、まあ、そこの中村健二さんがネットニュースで見てから知ってからね、まあ、素直に嬉しかったと答えてるわけですね。あ、まあ、地元の工房がね、皇族に認められたっていうのは職人にとっても本当に、まあ、光栄なことなんでしょうけど、まあ、地方にとってもね、大きな宣伝になるから喜んでるんですね。そうですね。まあ、15年ほど前から工場などでね、廃棄される木材を使って溶石細工とかのね、アクセサリーを製作してるわけですね。はいはい。まあ、リサイクル材料を使ってるっていうのは、まあ、エコで今の時代にもぴったりやと。そうですね、うん、廃材使うからね、出来上がりはね、一つ一つ色味がね、まあ、異なるんで、それもね、魅力の一つなわけですね。はいはい。まあ、個性的な色味が出るっていうのが、まあ、手作りの魅力なんですかね。そうですね。まあ、このバレッタのアクセサリーに関しては佳子さまが購入したわけじゃなくて、うん、鳥取県の平井知事が宮内庁にね、まあ、挨拶に行かれた時に持参したわけですね。あ、知事がお土産として持って行ったんですね。そうですね、うん、佳子さまがつけられたバレッタは平井知事が鳥取市内のセレクトショップでね、購入してから8月に宮内庁を訪れた時に渡したものだってことが書いたわけですね。はいはい。まあ、地方のこういうね、特産品とか工芸品が取り上げられるのは地域にとっていいことだとは思いますけど、なんか宣伝効果が大きいってなってきたらちょっと慎重にならないといけないですかね。そうですね、うん、まあ、これをきっかけに、まあ、イヤリングも合わせられたってことで、つまり、まあ、宮内庁に関しては、まあ、献上ね、受け取りますよってことを公式に認めたわけですね。あ、まあ、微妙な問題というか、皇族がね、個人的な献上を受け取るっていうことが公然化してきたら、宣伝したいとこなんかはね、同じようにしたいと思うかもしれないんで、線引きが難しいですね。そうですね、うん、まあ、宮内庁はこれまでね、個人的な献上は受け取らないと言及してきましたけども、はい、アクション権に限ってね、まあ、個人的な献上は受け取りますよってことを認めたわけですね。秋篠宮家だけ特例やと。まあ、これを機にね、他の知事とかがお土産とかを持参したらどういった対応をするかですね。もうですね、皇族としてね、もらったものをほかすわけにもね、いかないし、うん、イヤリングとかであったら身につけたりとかね、まあ、するかもわからないですね。ねえ、まあ、もらったものは無限にはできないでしょうしね、特にアクセサリーなんか、まあ、使ってる姿を見せたら、まあ、好印象にはなりますもんね。そうですね、うん、まあ、そうなるとね、佳子さまにお土産を持っていったら身につけてくれるんだったらね、広告効果になるわけですね。そうですよね。まあ、つまりね、アクション券の場合に関してはビジネスの道具として、まあ、使えるよということで宮内庁が認めたことですね。そういうふうに考える人も当然いっぱいいるでしょうね。まあ、これまあ当然ね、大問題で、もしまあ他の知事がね、お土産とかで持って行って受け取らないとね、言ったら、うん、まあ、なんでね、受け取らないのって感じになりますよね。まあ、それ受け取ったり受け取らなかったり、その辺が不透明やったらトラブルの元になりそうですね。そうですね、うん、まあ、記事では平井知事からね、受け取ったって感じで報じられたけども、はいはい、なんで僕のお土産は受け取ってくれないのって感じになりますからね。そりゃそうですよね。だから、まあ、宮内庁は明確な理由を、受け取らない理由をね、述べないといけないわけですね。そうですよね。だもしね、この今回は佳子さまが気に入ったから受け取ったとね、言うんであれば、うん、佳子さまが気に入るようなものは受け取りますんでってことで、宣伝道具としてね、どうぞお使いくださいって感じで、まあ、そういう形になりますよね。なんか裏にはそういうビジネス的な流れもあるかもしれないですね。そうですね、まあ、この白谷工房の中野健二さんはね、佳子さまからイヤリングとかバレッタを振り返って見せていただいてね、うん、まあ、木の種類によって色が違うのが素敵ですねっていう言葉をいただいて、はい、涙が出そうなぐらい嬉しかったようですね。あ、まあ、作り手からしたら自分の商品を皇族が身につけてくれたらもう感激するんですね。そうですね、うん、まあ、涙が出そうだからね、出てはないんでしょうけども出そうなくらい、うん、
まあ、通常この1ヶ月にバレッタは20個で、イヤリングは100個程度注文が入るようですけども、お、まあ、すぐね、各20個ずつ注文が入ってるんですね。あ、過去様効果がバッチリ出たと。21日以降もね、通常より大きく上回る注文が入ったってことで、うん、つまり過去様がね、ビジネスの道具になって、結果として嬉しかったわけですね。はいはい、まあ本当に注文入ってるんですけど、まあでも20個ずつとかやったら、なんか下手したらね、過去様効果が出てると見せれるように過去様の周りが買ってたりしてる、買ったりしてるとか、そんなんでもまあやりようによってはできそうですけどね。まあそうですね、うん、まあさらにこのね、記事が出てから数日後の記事とかでもヤフーニュースに、ね、なったことでさらに売れたようですね。そうですか、ヤフーニュース効果って侮れないんですね。そうですね、うん、まあ注文がね、1日や2日止まない状態で通常の何十倍ってね、注文をいただいて、はい、まあ、反響の大きさにびっくりしてますとコメントしてますね。まあ嬉しかったってことですね。そうですね、当然まあヤフーニュースになるだけでね、まあ、1000万人ぐらいが見てくれるわけですからね。まあ話題になってるやつはそれぐらい見られてるんですかね。1000万人に広告をね、飛ばそうとなるとかなりのお金がいりますけども、うん、まあ、佳子さまがね、そのアクセサリーをまあつけてくれたら、多くの国民が全く知らない商品に関しても宣伝効果は抜群ですからね。まあ、お金かけた広告よりも佳子さまの影響力の方がまあよっぽど大きいと。そうですね、うん、まあ、この皇室にね、詳しい人はまた宣伝かって感じに、ね、なるかもしれませんけども、はい、あまり詳しくない人からしたら、まあ、注文が殺到してるんだって感じになって、うん、じゃあ私も購入しようって感じで、そういう心理に、ね、なりますからね。まあ、周りが買ってると自分もって思うのが人間の心理なんですね。そうですね、まあ、実はこの今ね、話題になってますけども、パソコンのまあ、優勝譲渡会ってことで、はいはい、まあ、いろいろとまあ炎上してますけども、うん、まあ、これはそのパソコン修理屋さんの上もっちゃんっていうチャンネルでパソコンを優勝譲渡会に潜入した様子を報じたわけですね。なんか怪しい匂いがすると、まあ、ある日にこの大企業とか観光庁で使われていたパソコンを優勝でね、まあ、譲渡しますよってチラシが入ってたわけですね、うん、まあ、とてもこのパソコン修理屋さんとしてなんかまあ興味あったんで、まあ、潜入してみたらね、はいはい、まあ、実はまあすごいまあ騙されてますよって内容だったわけですね。一見お得そうに見えるけどってことですね。そうですね、まあ、ノートパソコンをねお譲りしますとあって、値段とかも3万円程度で、うん、しかも最新のね、まあ、OS の Windows 11がね搭載済みって文言とかも入っていて、お得感があるわけですね。まあ、3万円未満で Windows 11搭載ってまあめっちゃお得に見えると、まあ、しかもこの詳しいスペックがまあ書いてないわけですね。はいはい、まあ、スペックとかもね怪しいし、あまりね来る人もいないかなと思っていたら、うん、まあ、当日たくさんの人が並んでたんですね。あ、そうですか。当然まあチラシとかもねものすごい数とか配ってるでしょうからね、うん、でまあ2時間もね並んだってことで、へ、そしてまあこの並んでる間にね、まあ、在庫とかが少なくなってきましたとかね、はいはい、いろいろとまあ焦らしてみたいですね。まあちょっと人間の心理をついてくるんですね。そうですね、うん、まあ、しかもね20人ずつ入場するんで焦って購入してしまうわけですね。まあ在庫が少ないと言われるとね。そうですね、うん、まあ、いっぱいにね100人ぐらいが入っていったら誰か一人はね詳しい人がいるでしょうから、うん、まあこれ騙してなみたいな感じでなるんでしょうけども、はいはい、でもね20人ぐらいだったらねちょうどいいかもわからないですね。なるほどね。まあ、当然まあ暴露しても20人が買わないだけで次の20人は購入してくれますからね。まあ、20人ずつやったら問題があっても次のグループに伝わらないですね。そうですね、なんか巧妙な戦術を使ってる感じですね。まあ、かなりね、まあ、これ慣れてるんでしょうね。何回もやってるんですかね。試しの中でまあ20人が一番ベストかなって感じでね。そんな感じですね。まあ、そういった心理と同じでね、まあ、この佳子さまがつけてるイヤリングがね、まあ、人気らしいよって感じでヤフーニュースになったらね、うん、まあ、一定数当然まあ購入するでしょうからね。まあ、それだけで欲しくなる人がいるのも納得やと。そうですね、まあ、このね佳子さまが身につけてたアクセサリーに関しては2023年度ふるさと作り大賞に選ばれた商品で、まあ、この商品自体はね素晴らしい商品みたいですね。まあ、まあ地元の魅力を発信する商品としてまあ評価もされてると。当然まあその、まあ、捨てる木をね使ってるわけだから、はい、そういった意味でもねエコでいいなって感じもなるしね、うん、いろいろとまあ賞とかもらってるみたいですけども、はい、まあ、この商品自体はね、まあ、いい商品なんですけどね、うん、ただまあこの拡散される過程が平井知事がお土産として持ってきてそれをね身につけたことですね。はいはいはい、だからお土産が宣伝効果につながるっていうのもまあ平井知事もまあ商売上手というか分かって持っていってるんでしょうけどね。そうですね、まあ、もしかしたら平井知事がねアクセサリーショップから金もらって、まあ、宣伝してくれみたいな感じで言ってる可能性もあるしね。そういうこと。だからまあ平井知事としてもまあ金もらえるし、まあ、宣伝したのかみたいな感じで。なるほど。佳子さまとはよく知り合いやからみたいな感じで、ね、なってるかもわからないし。はあ、この佳子さまはねファッションでよくまあこのピエロの服とかも着ていて、うん、安くて人気とかね
翌日に完売とか報じられたりとかしてますけども、ね、でまあ、このブランドに関しては評判とか見てみるとあまりね良くないわけですね。あ、だから加工様が着た服やからって飛びついて後で後悔するパターンなんですね、買った人は。うん、なんかねギリシャとかでもね2990円のニッタとかで話題になってましたけども、うん、このブランドはこのネット販売なんで在庫は基本的に置かないわけですね。あ、なるほどね。ユニクロとかってのはね、まあ、2990円とかで大量生産するから品質がね良くても安くできるわけですね。まあ、そこが大手の強みってことですね。そうですね。で、まあ、この受注生産がメインのブランドで2990円ってことは、うん、まあ、全然ね大量生産しないわけだから少ない生産で2990円だったらそれであまり品質としてもね良くないわけですね。はいはいはい。だ結局加工様が来たっていうブランドネームと話題性だけで買っちゃうと、まあ、品質まで期待して痛い目見るんですね、買った人は。そうですね、うん、まあ、クレームはねどうなのか分からないですけども、はい、品質はねあまり良くないわけですね。なるほどね。だからまあこの加工様が着ていて売れてるよと言われてね購入した人は、うん、まあ、もしかしたらね、まあ、すぐにまあダメになったみたいな感じで嫌な買い物したみたいな感じでねそういう人もいるかも分からないですね。まあ一見お得そうに見えて結局中身がボロボロでなんか安物買いの全入しないみたいなねそんなこともありますからそうなってるんですかね。そうですね、まあ、このねパソコンの優勝譲渡会に関しても、うん、安いと思って購入したら、まあ、大失敗というかね、うん、まあ、当然まあこの全然まあスペックが悪いパソコンに、まあ、強引にね Windows 11をまあ入れ込んだみたいな感じで、はいはいはい、まあ、最新っぽく見せかけてるけども、まあ、全然ね使い物にならないって感じで。なるほど、まあ、そういう人もね結構いるかもわからないですね。うん、まあ、ちょっとあんま良くないビジネスねこのパソコンの譲渡会も。そうですね、うん、まあ、この加古さんがピエロねよくまあ着てるのはお土産としてもらったから着てるかもわからないですね。ああ、なるほどね。まあ、それだったら本当にねいい商品だから着てるわけじゃなくて、はい、まあ、お土産でね着てって言われたんで着てるというかね、うん、まあ、そういうのだったら騙された可能性が高いわけですね。はいはい、とりあえず一回だけ着とこうかみたいな感じで着たかもしれないと。そうですね、うん、まあ、しかもこの加古様がね着用されてたアクセサリーをまあ販売している白谷工房の中村さんですけども、はい、まあ、加古様と交流するタイミングがあったようですね。ああ、まあ、加古様と直接交流するっていうのはね普通の職人さんからしたら夢みたいな話でしょうね。そうですね、まあ、そこでまあこの直接まあ商品について感想を述べられたってことで、はい、もう事前にねそういった話とかになっていて加古様がアクセサリーを着用してくれることに関しても事前にね知らされてたんでしょうね。ああ、実は全部計画通りだったと。そうですね特にまあこの工房を、ね、視察したわけじゃないわけですね。はいはい、まあ、この工房を視察したんであればね、まあ、面会しててもおかしくないわけですけども、うん、まあ、視察をしてないのに会ってるわけですね。へえ、なるほどね。でまあこの話をしたってことで、まあ、つまりまあ事前にねお声かけがあったんでしょうね。はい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 、まあ商売の世界ではそれもまあ一つの戦略なんかもしれないですけど、まあ、皇族が絡んでるとねちょっともやっとしますね。そうですね、まあ、加古様がねそちらの工房のやつ身につけてきますねみたいな感じでそういう話に、ね、なってたんでしょうね。うん、もしねこの工房とかを視察してたらこのアクセサリー良かったんで自分でもね購入とかそういうこともなんないでしょうね。うん、わざわざ買わないと、まあ、もらえるから着用したって感じで、はい、なんかまあちょっとね皇族としての行動としてはどうなるかと思っちゃいますけどね。まあね、まあ一応地元の名産を推しつつ皇族の宣伝効果も狙って一石二鳥みたいな感じなんですかねこれは。まあどうなのかね、うん、加古様からはね、まあ、木の色によってすごくカラフルで素敵ですねということでお声掛けがねもらったみたいですけども、はい、自分が作ったものをね身につけていただいて、まあ、いろんな方に知っていただくきっかけになったということで、うん、本当にねありがたいと思いましたと答えたわけですね。まあ、職人さんにとってはそんな言葉だけでも一生の思い出になるんですかね。まあ、当然訪問後も続く加古様効果ってことで、うん、白谷工房ではこの機にさらに多くの人に寄席細工の魅力をね届けたいと話してましたけども、はい、あ、なんかまあ加古様に関してはいつもねファッションの話題が多いですね。まあ、着てた服が爆売れとかそんなに効果あるのはちょっと不思議ではあるんですけどね見てる方としては。そうですね、うん、まあ、これまあこの高校生の手話パフォーマンス甲子園で言っていてね、まあ、高校生が輝かないといけないですけどね。ほんまですよね。どうしても皇族の話題にね引っ張られちゃうのが残念ですからね。なんか高校生の努力をもっとクローズアップしてほしいですね。そうですね、加古様に関してはね5月にギリシャを訪問しましたけども、うん、26日にはねギリシャのケファロヤニ観光大臣と握手の手で、ね、面会したようですね。おお、そうですか。でまたこの英語で通訳なしって感じで報じられてましたけどもお決まりのようにね。そうですね、ケファロヤニ観光大臣とはねアテネのアクロポス博物館を視察した際にあったりとかね、はいはい、ケルキリア島での外交関係樹立125周年の記念行事とかでも同席したようですね。もう何回か会ってるんですね。そうですね、加古様はねギリシャでの温かいもてなしに際して改めてお礼を述べられたってことで、うん、まあこれがね何を話したのか、まあ、選挙ぐらいね言ったのかも分からないですけどまあ選挙だけやと簡単すぎるんでせめてもう少し丁寧に感謝の言葉とかなんかあったと信じたいですけどね。
まあでもね、具体的なことはね書いてなかったですけども、まあ、もしかしたらこのギリシャのケファレネ観光大臣も驚かれたかもしれませんね。ああ、観光大臣もこれが懇談なんかって感じてるかもしれないですね。まあこの挨拶しかねしてないのに、まあこれがね通訳なしで懇談みたいな感じになっていてびっくりしたかもわからないですけども。ほんまですね。まあ、別にカッパ様に関してはね、英語ができないことをしてる人も多いわけだしね、うん、恥ずかしいことじゃないわけだからね、できないと言えばいいんですけどね。まあ素直にちょっと難しいですって言った方が好感も上がりそうですけどね。そうですね。まあ久々はこの進学のタイミングでね、今更英語ができないとかそういう設定無理なんかもわからないですけども、はいはい、まあ、カッパ様に関しては英語ができないと言ってもね、やっぱりかって鼻の方が多いでしょうからね。まあカッパ様ならまあそんなもんでしょっていう感じで受け入れられるでしょうね。そうですね。マークシャン県限らずね、他の三宅とかでも英語で通訳なしなんて当たり前のようにね、公務とかでしてるのに、うん、まあ、この英語で通訳なしと報じてるのはマークシャン県だけですからね。まあ、報道の偏りがあるように思いますね。だからまあよほどね、逆にまあこの英語にコンプレックスがあるんかもわからないですね。ああ、なるほどね。でもまあ真剣に英語をね覚えようとはしないでしょうね。まあ本当にコンプレックスがあるんだったら逆に努力して学んだ方がかっこいいですけどね。そうですね。まあ、あくまでも英語ができる設定だけ欲しいってことでしょうね。はいはい、もう設定でいいんですね。うん、まさまさま佳子様に関しては毎週はね、まあ、日本語の授業もあるけども英語だけの授業の方が多いですからね。おお、なるほど。まあ、全員英語の卒業論文ね書いてますけども、佳子様だけ日本語で卒業論文と書かれてましたからね、うん、ああ、まあ基本的に英語が強い大学なんでそこで日本語で卒論っていうのはちょっと珍しいんですね。そうですね。眞子さんもね英語でまあ卒業論文を書いてるんですけども、はい、佳子様に関しては日本語ってことで、へ、まあ、でもねある意味まあその時に関しては日本語でねいいでしょって感じで、まあそういう意味ではね正直だったんかもしれませんけどね。はいはいはい。まあ卒業論文も別に無理して英語にこだわらなくてもよかったんかもしれないですけど、まあその頃の佳子様はまた自然体だったんかもしれないですね。別に、まあ、当然まあ英語の授業でみんなね英語で書いてるんでしょうけども、うん、まあ、そういう意味ではまあ珍しくてね。だからまあ学校では英語ができないし、そのことに関しては隠してなかったでしょうね。なるほどね。でまあ卒業してからは英語ができる設定がいいってことで、うん、まあ、もしかするとね紀子様の仕業かもわからないですけどね。あ、裏で暗躍してると。そうですね。まあ佳子様はね英語ができないって感じでいいんかもわからないけども、紀子様がねそうしろって感じで、はい、まあ、この紀子様はね久子様の進学とかもあるし、佳子様には英語はねできる設定にしてもらった方が、まあ、都合がねいいというか、はいはい、まあ、英語ができる設定ねしてもらわないと ICU だし困るって感じで思ったのかもしれませんね。あ、まあそういう設定が重要になってくるんですね。でもなんかそういう演出ってね長期的にはもうバレるんで騙すの難しいから無理ありますけどね。まあそうですね、うん、まあ、佳子様はね紀子様とはこれ仲が悪いんで、そういったまあ勝手な設定作られるから嫌いなのかもしれませんけどね。はいはいはい。知らんところで作られてるんですかね。まあ、子供の頃もねフィギュアスケートとかで、まあ、下手くそやのにね毎回まあ優勝って感じで、あ、逆にまあ恥ずかしいでしょうからね。あ、無理やり持ち上げられても子供の頃恥ずかしいですね。確かに、うん、まあ、失敗しまくって優勝って感じで逆にね恥ずかしめ受けるというかね。うん、ただまあ大人になってからまあまずらでもないかって感じになってるのかもわからないですかね。もうその辺はいろいろ受け流せるようになってるんですかね、佳子さんも。うん、だからまあギリシャの観光大臣との会話に関しても英語で懇談とかでね、はい、まあ、そういう記事が出てくるかもわからないですけどね。はいはい、なるほどね。まあ徐々にね佳子様も紀子様に似てきてるのかもわからないですね。まあ結局は変えるのが変えるってことになるんですかね。うん、まあこの辺がね、まあ久子様に関しても今後ね、まあ大学に関してもどうなるのかなって感じですけども、うん、どういうふうに感じたかね、よかったらコメントもらえて嬉しいですね。そうですね、ぜひコメントください。あとチャンネル登録の方もお願いします。よろしくお願いします。